はい、皆さん、おはようございます。こんにちは。こんばんは。ナマステ。皆さん、今、日本は台風がやってきてますよね。大型台風です。本当に強風域が1000キロと言われています。990パスカルです。まあ、おかげさんで、ね、なんぼ大型でも、本当にもうちょっと勢力が発達して、そこへ来たら大変ですよね。だけど、本当におかげさんで、大型だけど、中心が、気圧が非常に高いので、上陸した途端に温帯性低気圧になっていくっていうことなんですよね。その前になんと強風域が1000キロもあるから大変なんですよね。大雨が降るのですよね。すごく台風だったらまだマシなんですけれども、温帯性低気圧になったらもっと悪いんですよね。すっごく悪いんですよね。本当に。雨は台風よりかは悪くなるのですよね。で、ちょっとやったら前線ができて伸び始めるのですよね。なかなか嫌なタイプの台風なんですよね。台風でそのままスッと上へ上がってくれたら一番楽なんですよね。後がカラッと晴れるのですよね。それがなんと低気圧になればなかなかですよね。日本海でもう温帯性低気圧になって、それからね、どうなるか
いませんが、北海道へと上がっていくか、それによって雨によって大被害が生じることも考えられるのですよね。もう災害ばっかりですよね。雨の災害がですよね。日本ではやはり土盛りというところがいっぱいあるのですよね。それをもう考えたら怖いことなんですよね。なんと廃棄物、工場から出た廃棄物ね、コンクリートの破片とかね、チューブとかね、産業廃棄物がいっぱいね、そんな混じりの方がどんどんと盛り付けられて熱海のようになるのですよね。あとは持ち主は俺とこ関係ないから知らんぜ。それは前の所有者に聞いてくれって。俺には一切の責任はないということなんですよね。なんと無責任なことなんでしょうか。ねえ。どちらにしろ、ああいうことをやったら、責任を取らなければならないっていうのが常識的ですよね。それを見事に国や県とか市とかがきちっとね、パイプを入れて水が出るようにしてくださいとか、そういう行政命令を出されているけれども、全然全くやってなかったそうですね。なんと恐ろしいことなんでしょうか。それでそういうところの山とか住宅地なんかもいっぱいあるそうですよね。なんと本当に怖いことですよね。いつ何時崩れてさせるかもわからないのですよね。今は本当に雨の降り方が違ってきています。昔のような降り方じゃないですよね。昔はしょぼしょぼとしょぼという感じでしたけども、今はもう降るっていうとものすごく降るしね。本当に皆さん十分注意をしてくださいね。
地域とか町とか災害マップを注意して検討をしてくださるようお願いします。では、さようなら。